さあ7回の裏にゲーム進んできています。ピッチャーは斉藤和美が上がっています。そしてバッターボックスは2番の西からというところ、この斉藤和美がホークスでは最年少ということだそうです。40歳。この斉藤も随分試合前は緊張して恐縮していましたけれどもね。まあ若いですからね緊張もするでしょう。ただどうですか、実際こうゲームに入っていくと、はい、両チームの選手試合前いろいろ話を聞いてみましても、雨は降ってはいてもなんとか今日のゲームをやりきりたいと、そういう思いが随分強かったみたいですね。そうですね、実際、プレーボールしてからこう雨が上がってですね、本当に良かったですね、こうゲームがこうここまで進めることができてですね。平川さん、はい、小川さんどうぞ。レジェンドの皆さん伺いました、はい、一塁側ですが、ここで最年少、年少、あ、はい、はい、28歳、平川選手です。はい、よろしくお願いします。ですか、大先輩に囲まれて。いや、もう本当に夢の時間です。はい、で一生懸命走り回って、いろんなお世話してますね、片付けて。そうですね、自分がやるべき仕事をしっかりやって、はい、幸せな気持ちです。はい、さっき野上選手がね、もう一本ホームラン打ったら大久保さんが現役を考えてくれと声かかりました藤村さんどうぞ。いやいや、はい、僕も一生懸命頑張ります、はい、ということで、いやいや緊張気味の藤村選手いやもう無理はないでしょうというところですが、そうです、28歳ですからね。いや緊張しますよね。でまた先輩の方がお茶だとかね、コーヒーという声がかかれば自分に言ってんのかなってね確かに思ってると思いますよ。あ、ここは見逃しの三振、斉藤和美ガッツポーズ、今マウンドで吠えましたよ。いやもう本当ね、斉藤和美投手らしいと言いますか、もう本当にこう現役の時から強い気持ちを持ってね、ボールも素晴らしかったですけど、そのマウンドでの立ち姿と言いますかね。そうですね、そういったものが、ここでも出てますね。こういうね OB 戦とはいえ松井を打ち取ったっていうのは今このね段階に来ても非常に嬉しいものがあるでしょうね。いや今のねインサイド素晴らしいボールでしたね、思わず松井も手が出ずという見事な沢村賞投手でもあります斉藤和美です。そう、先ほどの藤村選手の話に戻りますけれども、清水さんはベンチ裏ではどういった世代と仲良くといいましょうか、話ができる世代になるんですかね。一緒にプレーしたのが、先輩ですけど、西さんであり、ドラフト一緒ですよね、そうですね、あと元木さんもそうですし、また高橋由伸監督もそうですし、なるほど、松井秀喜もそうですね、そういったあたりの輪があるわけですね、はい、ただこの斉藤和美のナイスピッチングで松井を抑えるというシーンがありました。